はい、皆さんこんにちは。空気をデザインする会社エアコレクトです。もう暑さも和らいできて秋を感じる時期となってきましたけれども、秋といえばはい洗浄空調機のメンテナンスの時期です。夏ね頑張って働いたエアコンがリフレッシュする時間ですね。冬本番を迎える前にエアコンのメンテナンスしてみてはいかがでしょうか。エアコンの中ってこんな感じになったりします。でこんだけ汚れてると空気中にいろんなものが散らけちゃいますからね。ぜひ洗浄したことない方してみてください。エアコレクトでした。